はい、どうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。お久しぶりです。地声、喉をね、ちょっと壊しておりましてですね、ずっとなんかボイスロイド実況みたいなことやってたんですけども、まあ、やっとね、喉が治ってきたので、僕の美声をね、可愛い子猫ちゃんたちにお届けできるのが非常に嬉しいです。私の声は皆さん届いておりますでしょうか。まあ、復帰、まあ、声復帰一発目の動画ということで、何を持ってきたか、VS 軍艦です。これね、マジでね、相性めちゃくちゃいいことに私気づきました。バンキストールっていうテーマと、軍艦ですね。これなんでかっていう話をするんですけども、まずですね、このスティック・イワ・ソウルというカードがありまして、これ手札のね、モンスターの属性、同じ、属性で、カード名が異なるモンスターをデッキから出せるよというカードなんですけども、軍艦っていうカードが全部炎属性になっていましてですね、そもそもステークイワソウルでラゼンも出しやすい。で、この動きの中、召喚剣を使っていないんですよ。で、ラゼンって、1体からランク4を作れるっていう、まあ、そういうギミックになっていまして、で、ラゼン、マットラブサーチ、バンキッシャーをリンクしてから、バンキッシャー効果でマットラブ特殊、マットラブで、コンティニューサーチ、コンティニューでラゼン特殊。この動きをするとレベル4が2体並ぶんですよね。なんで召喚剣を使わずにまずレベル4が2体並ぶと。で、レベル4に2体並んだら、このウェパルティっていうモンスターだ出せるんですけど、これ召喚した時にデッキからレベル4以上の通常モンスターを持ってくれるという話ありまして、これでね、シャリの軍艦サーチできるんです。だからこのステークイワソウルがシャリの軍艦を持ってきつつ召喚剣を使わないでランク4が出てるっていう、そういうゲーム系なんですよ。で、まあシャリの軍艦があればね、例えば赤シャリの軍艦を展開したりとか、海の軍艦を展開したりとかっていう動きができまして、で、まあ、もちろんステークイワソウルがなくてもですね、軍艦って結構召喚剣使わないでポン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 前に出てこれるテーマなので、だからラゼンに召喚剣最悪使っちゃっても、まあ、手札によってはね、まだまだランク4とかバンバン展開できるわけですよ。これがね、めちゃくちゃ強かったです。使ってて。なんか普通に軍艦使うよりも、多分ね、バンキッシュソウル出張した方が、なんか俺は強いと思う。正直。で、もちろんね、軍艦の動きができなくても、バンキッシュソウルの動きだけで、まあまあ強いし、まあ一応今回全部ピン刺しなんですけどね。枠の都合上で。マットラブとか、パンテラとか、ジャオロン、ヘビーボーガー、バリオス、全部入ってるんで、一応エクストラデッキにバンキッシャー2枚入れておりまして、で、バンキッシャーはね、墓地のカード回収できるんで、一回使い終わっても、もう一回回収したりとかできるんでね。まあそういう動きを使って、まあバンキッシュソウルプラス、まあ軍艦で動いていくイメージで、今日は分回していきたいと思います。でもね、軍艦界最強デッキできたと思うわ。はい、やっていきましょう。デュエル。スタンバイ。やっと声出せるようにはなってきた。なんかちょっとまだ若干変だけど。ギリギリリュウ実況チャンネルってわかるでしょ。ギリギリ。いやマジでさ、人生で初めてゆっくりムービーメーカーとかいう謎のさ、編集サイト使ってさ、編集したんだけど、合成音声で。マジめんどくさいな、あれ。マジめんどくさいわ。あれ、やってる、あれ、毎日編集してるやつ頭狂ってんだろ、あれマジで。クソめんどくさい、びっくりしたわ。あうー、やばっ。ドローリング、アンディング、ロッキング、バーディングはちょっとやばいな、それ。ガチでやばい、それ。ちょっと待って、それはね、やばい。普通にやめよ。おとなしくしてて、ね。ちょっと苦渋の決断打ちたいな、俺。うぜえ。鬼うぜえ、その。後打ち掃除、吉祥。なるほど。まあ、でも、手札やつは2枚使わしたか、俺。一応。え、これ、魂の、フェ、エンドあるじゃない、これ。魂のフェエンドなのでは。まあちょっと苦渋の決断だけは打たせてもろて、シャリをゴミ箱に廃棄処分しながら、赤シャリを持ってくることができる。これなんかやっぱちょっとなんか挙動なんかちょっと違和感あるよね。苦渋の決断さぶん投げてさ、なんか全然違うやつ持ってきてる、なんかすごい違和感あるんだよね、これ。これだけかな。まあ、とりあえず相手の手札を2枚消費させることができたんですが、僕の増殖する G は通るんでしょうか。なんかさ、無限包容、まあまあいいわ。フェはもうちょっと普通に。はい、あれでした。ドロール&ロックワードと、なるほどね。ラビルですね。ドロールとさ、増殖する G 両方引いてて、ちょっとなんか若干なんかその、なんていうの、グッてなるよね。
その要は自分が引けなくなっちゃうからさ、ドロール打ちたいけどゾウジーも打ちたいみたいな感じやん。だからちょっと相性良くないよな。全てはなんかピュアリーとかいうケモナーがいるせいでさ、ドロールランドロックワード入れないと勝てないみたいな話があるから、ちょっと上にこう俺行きますじゃないんだよ。お前黙ってろ。俺行きますじゃないんだよ。お前今無効されてんだよ。まあ、ラビリンスだったらまあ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 、いや三席目やけど、いやまあなんとかなりそうだけどね。ウニのあの軍艦爆発させられれば一応ワンチャンがあると思うわ。無効にすることができるかな。あ、ステーキ予想、ステーキ予想。ちなみにあの僕のあの合成音声実況どうでした？今回あの僕のあのイケボーお待ちの皆さんいらっしゃると思ったんで増重します。僕の美声をね、あのお持ちの、 あの視聴者さんみんないっぱいいると思ったので、まあ、復活したんですけども、なんかボイロのままでいいとかいうあの意見も、まあ、ちらほら、コメント欄に、来てたとか来てないとかいう話を聞きましたけれども、そんなことある。はいはい、レディーね、まあ、とりあえずビッグウェルカムで、これ白から出てくるのかな、上司が出てきて、はいはい、脇ペロ来た、脇ペロお前5時間ぐらいペロペロしてやろうか。とりあえず、まあ破壊されるのは別にいいわな。破壊されるのは別にいい。パンテラは、これだから魔法トラップカード割れるっちゃ割れそうなんだけど、フェンレイル持ってきて、何これ破壊するんだこれ。今破壊するの？なんか手札ってこと？フェールの意味だもんね、フェンレイルまた出てくるか。レディーね。でもそれはまあ言うてそんなにやばくはないが。はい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 、はい、でワンドローしてセットかなこれ。ああ魔法トラップ引いたで、ラビリンスの効果、まあこれ手札なんだもんな。あウニ、まあまあまあかぶってかばいいわ。ウニ食べたくないと、ウニは食べたくないということらしいです。まあとりあえず白金の城のラビリンスはゲームから紹介しましょう。え出た出たそれデッキわかんない状態で打つの弱いぞ、そのカード絶対。それ打たない方が、まあでも一応あれか、あれどうせ除外されるぐらいだったら打ったらいいか。で、これじゃあ実質妨害ゼロだね、これ今。これね、妨害なしです。今、あの、さっきセットしたカードだし、後ろ。で、これ今セットしたカードが打てないでしょ。で、ビッグウェルカムも今打ったから打てない。これ妨害なかったんで、これ多分なんとかなりますよ、これ多分。ただ全然なんとかなります。はい。なんかね、いや、だから闇のデッキ破壊ウイルスなんか信者いるんですよね、ラビリンス使い。このカード強いか、まあ、相手のデッキ分かってたっていうけどな。いや今打っても絶対弱いと思うんだけど、まあ打たないよりはマシだな。まあ、とりあえずウニの軍艦行くわ。こんなもんなんかアーゼウスで流したら終わりだけど大丈夫。まあ、とりあえずウニで赤シャリ特殊召喚しましょうと。はい。でウニの軍艦ちゃんの効果発動します。シャリの軍艦のレベルを5に上げまして、そうするとシャリを手札に加えることができる。また握れるってわけよ。 客の前にねまた握ることができるってわけよ。でウニとシャリでウニ握って、今日のおすすめこちらだっております。でウニの軍艦の効果カード1枚だろう。お前それ全部どっか行くよ、大丈夫か。ウニの軍艦の敵すんだ方がいいぞ。うわラゼン来ちゃう、ラゼンに来た。バトル一旦ダイレクトします。はい、ダイレクトしまして顔面ぶん殴ります。でぶん、まあ、一応ダメージあるからこっち殴っていくか。はい、でメイン2入ります。まあ、ちょっと仕事を終えたのでウニ君は板前アーゼウスになってもらって、板前アーゼウス君の効果で全てを、まあ、無に帰していくと。クレームの多い客はね、お借りいただくということでね。はい、ありがとうございます。ドラゴンパッシュメント強そうで、これはバンキッシュソーラーらしいか。ラゼン召喚効果、これどうしよっかな。まあ普通にバンキッシュソウル残しておいた方が強いかな。でなぜか使えるジャオラン持ってきて、これなんでジャオラン実装されたの。これバンキッシュソウルは別に環境にそんなに多大なる影響を与えなきゃいいかみたいな話。まあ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 言ってることは分かんなくないね、正直。そこまで環境で OCC の方でね活躍させられていたかと言われるとちょっと怪しいとこあったんで、まあ今別に実装しても別にいっかっていう感じなんかな。
まあ、とりあえずですね、まあ、炎を2枚見せるとバンキストルカードを持ってこれますんで、なんで持ってくるということで、まあ、マットラブ持ってきまして、一旦ロックオブバンキッシュ出していく。で、マットラブで、妨害をまたさらに用意していくというスタイルですね。これ、手札からバンキストールを出せるということで、爆弾させて、で、効果発動して、いや、これあれか。こっちの方がいいのか。これこっちの方がいいね。あの、相手のターンで、蘇生できた方が強そうなんだ。ああ、諦めた相手。まあ、アゼウスで流されてる時点でもうおしまいです、彼は。お、ステーク!ステーク!Your soul! OK?ステークで、あの、強いな。まあ、この敵は言うて、辛いのは、まあ、増殖する G なんで、主には。まあ、ドローラのロックバードとかも、まあ、言うて、まあまあ、うざいけど、ドロールと、まあ、増 G、まあ、うららは別にそんなになんで、まあ、一応、螺旋あるから、そうですね、闇見せて、ドクターマットラブかな、これは。まあ、ジャニューでもいいけどね、あの、ジャオロンでもいいけど、はい、まあ、一応こっちで妨害用意できた方が良さそうなんで、ちかち無限法要とかエフェクトベーラーめっちゃ強いんでね、あのバンキストールはフリーチェーンでメインフェイズだったら逃げれるんで、まあ月の書持ってくるのがいいよな多分。まあ、全部はもうなんかできそうだけど、全部取れば炎闇地位を拾えばいいんですけど、これがですね、ちょっと軍艦ムーブは今のところできなくて、これね、赤シャリが来てるときはいけるんだけど、シャリの方が来ちゃってると、赤シャリをサーチするのはちょっと今現状無理なんで、ジャオロンを手札に加えて、で、まあ、とりあえず、ドローしますか。まず一旦ドローしてから考えるわ。闇属性モンスター戻しながら自分が出てきて、こっちでいいよね、これ。はい。で、まあ、一応これがサクリファイスエスケープの手段なんで、これフリーチェーンなんですけど、メインフェーズだったら、お互いの。なんで、あ、ちなみに、バンキストールマジでね、除去するときはね、メインフェーズ以外の方がいいですよ。はい、メインフェーズだと逃げられちゃうから。ラゼン。まあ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 。で、相手で自慢し、カード自慢したんで、チャオロンが出てきて、で、ジャオロンで炎炎を見せながらさらにサーチで、これでトラップ持ってこれんのか。神ゲーか、これ。これで相手のターンにあるか、ラゼン出せば。ラゼンでチーサーチして全部ポン入んのか。だからこれ月の書とラゼンの、縦列破壊と、サンダーボルトがあるから一応3妨害あんのこれで。まあまあ強えな。一応他のね、炎属性テーマもちょっと探したんですけど、相性がね、いいの。マジで、ね、軍艦一番いいと思う。召喚剣を使わない炎属性テーマが多分一番強いから。召喚剣使っちゃうとね、ラゼンと召喚剣かぶっちゃうから微妙なんだね。だから軍艦ってさ、召喚剣使っても動けるんですよ、別にいくらでもウニとかアカシャリあるから。だからね、めちゃくちゃ相性はいいです。はい、非常にね、ディモールと相性がいいと言っておきましょう。まあ、とりあえず回収だけしますか。バンキストールをこれで一応弾を回収して、まあ、今出しても何も効果ないからね、今全員で、エンドフェイズですね。まあ、一応2体いるから、まあ1体っていうだから出しておいてもよかったっちゃよかったかもしれないけどな。はい、いや、ダメか。あの、サーチ入んねえわ。さあ、これで一応、割とあの、何デッキみたいな話ですけど、あの、これ、普通にバンキストの動きできるんでね。これも強いところですね。で、ドローフェーズに一応、ドロールなどなどケアしながら、ドローを入れていくスタイル。いや、遅え!遅かった、それは。あまりにも。びっくりするが遅い。遅すぎた埋葬。遅すぎた原爆。で、炎炎を見せて、これはさすがにバリウスですね。バリバリバリウス。デッキの中になんか余計なカードめっちゃ入ってるんで、あのバンキストール以外のカードもめちゃくちゃ引いちゃうから、まあ、一応バンキストールに固まるとこんな感じでバンキストール動けるんだけど。え?マジ?何これ?あ、クリカラー!あー!いや、まあ、まあまあまあ、いや、まあでもそんなに痛手ではない、今のところ。まあでも、2回使っといてよかったわ、効果。効果2回使っといてよかったと思う。あ、いや、効果使わなかったら出てこなかったけど。4500打点高。いやー、ピューだー。なるほど。
まあここは一回スルーしてマイフレンドになってますか。ちょっとまだ喉死んでるから、なんかあの気管支が開かねえっていうかさ、喉が開かないんだよな。なんかちょっと高い声出すとさ、なんかかすれんだよ。はあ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 、あんまかすれねえな、あんまかすれねえな。でマイフレンドの効果発動してくるけど、 お前と友達になりたくないから、普通にあるぐらい打つ。お前と友達になんてなりたくないからね、誰もが、誰もがな。今一番嫌われてる人なんだな多分。ちなみに使ってる時はこの表楽しいできないけどな。今一応縦列破壊と全破壊あるんで、まあ、まあまあ強いと思うんですけどね。光、闇、地揃ってはいるんで手札に。でラゼンかぶってるからラゼン出せるしね。裏守備となんだっけ、全破壊と縦列破壊がまだ全部残ってて、まあまあの妨害はね残せているとは思う正直。ああで、ブラウね、ブラウ、ブラウね、ブラウ強いね。暗黒化型か。はい、でピュー出てきた、ピュー効果これどうすんのかな。まあ別にアセンブリーでなんかゼウスとかしてこようもんだったら、一応メインフェーズ中にあの裏守備できるカードあるんで、まあ、それで裏側にしちゃえば対処取れるんでね、あいつなんで裏守備にしちゃえば大丈夫だから。まあ、ただエクシーズは結構どうでもよくて、で問題なのはビューティーなんだが、まあ、ビューティーもそんなにか、言うて出てくるとき必ず言うもんな、ピュアリーかリリーかピュアリーどっちかの方かで絶対変身しますって言うから、まあ、宣言してくれるから、まあそれにここチェーンすればいいかなっていう。まあストレイピュアリーストリート、なるほど。まあ結構ねバンキストロー対象取れないんで、意外と全部意外となると思いますよ。ストレイピュアリーするとそんなに怖くないです。リリーの効果か、いや全部っぱかました方がいい気がするわ。サンダーボルツ、炎属性、そして地属性、闇属性を相手に自慢して、バンキシソウル以外のモンスターを全部破壊する。ロックオブバンキッシャーはねバンキシソウルモンスターじゃなくて破壊されるんだけど、これうざいよな。ロックオブバンキッシャーもバンキシソウルにしてくれ。で、ロックオブバンキッシャーの効果によって、手札からモンスターを特殊召喚。ラゼンは一応ねあのバンキシソウルモンスターなんで破壊されません、この、スノーデビルでは。バンキッシュソウルさん初見かな、これ初見おじさんかな。ラゼンを出して、でラゼンの効果でですねモンスター特殊召喚します。いや死ななくてもいいかもしれない、これ死なくてもいいわ。でバンバンバーンからのモンスター探します、モンスターバーンってなって、でリリーの効果不発でした。でラゼン効果発動します。あ強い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 、いいぞいいぞいいぞ。フレンドもストレイもエクシーズモンスターがいないと効果発動できないんで、あーいいよ、多分ね大丈夫だと思われます。はい、さあピュアリーマイフレンドで、ピュアリーマイフレンドじゃないや、ハッピーメモリーで、モンスターがまた爆誕してくる。で何が飛んでくるかの、またリリー、リリー効果を使ったけど大丈夫、あなた効果使ってるけど、まあ、一応破壊しとっか。もう多分何もできないな相手これ、多分これね破壊したらもう多分マジで何もできないですよ相手。なんかランク1もリンク1もできないし、で相手手札1枚でしょ。でもうマイフレンド使ってるから、いやこれ本当に縦列ケアしないとバンキシソウル相手にはかわいそうに、なんか多分初見なんだろうな、なんか全てが思い通りにいっているぞ、バンキシソウルの思い通りにいっている。まあ、軍艦は今のところ出てきてないけど、メインフェーズ終了前、お前これ出すよね、当たり前だけど出します。でバルディウス爆弾、うわガッツポーズ、昇竜拳、昇竜拳チェーンうるせえな、これもう打っとくか、もうちょっと打って、なんかどうせあれあれだろ、ストレイ、なんかストレイじゃんピュアリームだろあれ、伏せてくれってことは、ピュアリーか無限法要かどっちかなんだけど、無限法要だったらなんか打たないかな、ちょっとわかんないや、相手がなんか初見さんっぽいからわかんない、ね、まあ、でも後ろ後ろ破壊するわ。あ、結構勝負か、なるほど、ガンクされしてんね、
拮抗勝負あるんだったら拮抗勝負からじゃない、打つの多分相手分かんなかったんだろうな。なんか拮抗勝負打つまでもねえかってなったのかもしれないね。拮抗勝負だってあれ、え、後から引いたカードじゃないか、あ、ブラウで引いたのか、ブラウで引いたんだ、あったら打つもんな絶対。分かった、ブラウでドローしたのが拮抗勝負だね。なるほど。でまあとりあえずまあ適当に、3枚相手に、カンニングさせて、一応ピュアリーマイフレンドは、効果破壊耐性あるから一応破壊されないで、苦渋の決断発動していく。ちなみにこんだけ手札あったら余裕でワンキルができます。やっとアカシアできたわ。でこっから、満を持して軍艦ムーブをしていくと。さあシャリの軍艦の効果、アカシアの軍艦の効果発動、シャリの軍艦を相手に自慢し、デッキから握っていくスタイル。さあお客様、本日のおすすめはこちらイクラとなっております。どうぞ。北海道、函館より仕入れてきた、イクラです。イクラ型一番缶です。ワンドロー貼ります。はい、シャリの軍艦召喚で、シュラウオの軍艦の効果発動、シャリがいると、乗っけて出てこられるよ。そして、一応でも殴ったら勝ちな気がするけど、まあいいや、一応エクシーするわ。おすすめ、これ本日のおすすめ、2品やりました。シライオです。あ、ちなみにあの、当店なんですが、あのウニとイクラとシライオ専門店になっておりまして、あのネタ3種類しかありませんので、あのご了承ください。でバトルフェイズいきます。イクラ型でパーンチ、ダメージ当たったんでイクラの方か相手カード剥がします。バリー2回連続的攻撃いきます。ご来店、お客様お帰りです。ご来店ありがとうございました。強っ。おお、高校ゲーム参加権はある。まあ通らなくても、まあ言うて手数はそこそこ出るな。これステークあるんで、アライブ、ヒーローライブ、いやーヒーローライブ入ってるで、ガンも入ってなさそうというクソ甘えた理由で増殖数字打ちます。いやいや、ああ、どっちも回っちゃった。それはどっちも回っちゃった。はい。すいませんでした。でも、まあまあの手数は出ますよ。僕も、言うて。いや、言うて手数はそこそこ出るから、なんとかなんないかな、これ。ステークと、苦渋があって、ラゼン引いてて、パンテラ引いてるんで、まあまあの手数出るの、これ。パンテラ特殊召喚もできるし、でモンスター3体は出力できそうなんだよな。で、まあ、そこからアゼンスなりなんなりで、なんか、まくってきそうなんで、まあ、高校のハンドとしては結構ね、これあの合格点というか割と理想的なハンドはしてるかなと思いますわ。はい、エアーマンを、あー、え、出たマジモンの日、これあれだわ、あの10大軸だ、これ多分10大軸ヒーローだ。あの E に入ってるタイプのあのヒーローってね、あれなんだよね、あのロマンによってんだよ、どっちかっていうと。多分、あ、そうだね、あのね、エンゲージネオスペース打ってくるってことは、これ有効モンスターしか出なくなるんですけど、ね、これ多分ね、ネオスペーシアが入ってるんで、これ結構ロマン寄りですね。あー、なるほど。パンサー、はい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 。シャノミパンサー強いね。コストは強い。キモイルカの効果うざすぎ。うわ、パンテラ破壊された。パンテラなの？パンテラなの？マジ？そこラゼン、ラゼンじゃないですか。なんか謎にラゼン残ったぞ。よくわからんか、なんか、もしかしたらワンチャンある。パンテラじゃないんだ。魔法トラップカードうざいってこと。融合。はい。やばい。ネオスとリキッドマンで、あー、これはね、やばいかもしんないね。で、サンライザーリキッドマンで、アブソルートゼロが飛んでくる。で、サンライザー効果でミラクルフュージョンサーチ&リキッドマン2枚ドロー1枚して、いや、ぶん回ってんな、相手。ハンデス、これもし、もしかしてさ、なんだっけ、アクアネオスみたいなの出てくる。もしかして、もしかしてだけど、これ、アクアネオスみたいなの出てきて2ハンデされる。俺、ラゼンもこれ、行かれたら結構やばいよ、これ。あ、ミラクルフュージョンは使わないんだ。なんか、あれだよね、やっぱ、マイルドだよね。普通のヒーローだとさ、ここにさ、ブルーディーとかさ、あのダークローとかがさ、かましてこられてさ、マジでやばいからさ、フェイバリットコンタクツ、え、ここでそれはあれじゃないの、フェイバリットネオス、なんかシャイニングフレアウィングマン
出すカードとして有名ですけども、これ何が出てくるんですか。これアクアドルフィン、ネオス、グランモール、ブラックマンサー、誰これ。コスモネオスはあかんやろ。お前何してくれてんだ。必勝。コスモネオスはあかんやろかい。ちなみに僕このターン、フィールドで発動する効果何も発動できなくなりました。全部無効化されます、こっちのせいで。簡単に言っちゃうと、オア終わりでーす。先行コスモネゴス久しぶりに決められたわ。やばいわこいつ。こいつ結構出しにくいカラメティだからね、やってること。